阪神の2020年ドラフト、ヤバすぎる。2020年のドラフトが奇跡すぎる。この年だけでドラフト3回くらいあった気分。1位、佐藤輝明、近代内野手。2位、伊藤将司、JR 東日本投手。3位、佐藤蓮、上武大投手。4位、栄田祐希、立命大捕手。5位、村上頌樹、東洋大投手。6位、中野拓夢、三菱自動車岡崎内野手。7位、高寺望、上田西高内野手。8位、石井大地、四国 IL 高知投手。育成1位、岩田正樹、九三大投手。佐藤蓮こないだ見たけど、捕手がゴールキーパー状態あったし、もう再起不能やろ。佐藤蓮以外全員、ものになりそうなのがヤバすぎる。1位、2位、5位、6位、8位が主力やんけ。栄田、高寺は今後期待できるけど、佐藤蓮岩田は厳しいな。全員主力になって、奇跡のドラフトと呼ばれてほしい。3年後ぐらいに佐藤蓮が、黄金世代チャンネルとか、YouTube やってそう。ケイアンのモノマネから始まるんですね、わかります。唯一戦力外候補の佐藤蓮も矢野推しだったとか言われてるような。正直数年でいなくなるだろう。監督が3人もドラフトにねじ込めると思えないけど、どうなんだろう。高寺がモノになったら、佐藤蓮って別の意味で名を残すな。佐藤蓮モノになったらクローザーなのに。6位の中野がすごすぎ、たった1年で10年連続の菊池に勝ち、侍から世界一、日本一へと、会長にも就任、地元含めあらゆる関係各所から大使などに就任。佐藤蓮再現性がないわ。いい球あるのにもったいない。3位で予定通り内山指名してればよかったのに。